皆さん、遠いところありがとうございます。私は、生まれはこのお隣の、あ、これ結婚写真撮った撮っていきますか。乙女の西条市に生まれて、西条高校まで西条に行きました。私の親が住友科学に就職してたもんで、西条から住友に通ったわけです。多分当時は自転車しかなかったので自転車で新居浜で帰ったと思うんです。まあそんなわけで子供の頃から住友と話をよく聞きましたし、で親父は仕事は、研究室ね、小学校から出てないのに研究室とかいうね、もう大学の社員ばっかりの頃に、小学生で入って、そういう中で、いろいろ話も聞いてます。私は親父は8人兄弟、長男でした。いろいろと、兄弟が多いもんで面倒もみながら苦労したみたいです。で私は男ばっかり4人兄弟で、2番目ですけど、上に1人女の子がいたんですけど、101歳で来て亡くなって男ばっかり残って、まあそういう中でそうですね。聞く話は親父の住友の仕事部のこととか、兄が新居浜工業で、工業で機械に入りました。で私もそういう、兄貴の話も聞いてたもんで新居浜工船工業に、入りたかったんですけど、高校で、新居浜に来ると、最上の、まあ、一番端っこの大谷に行く、そこから中井駅まで歩いて、そこから新居浜駅まで、電車、まあ当時は電車なかったんですけど、列車でその新居浜に行く、そこから新居浜から新居浜工業まで歩いて、それから西条側も新居浜も非常に距離を歩いて、5年間、3年間ですかね、苦労して通いました。でこの列車に乗せる兄貴を乗せるのには母親が朝、3時とか4時に起きて、弁当を作ったり非常に苦労して。で私も新居浜工業に入っていろいろそういう、仕事を覚えたいと思ってたんですけど、母親は兄貴がもう非常に母親は朝早くから起きて、弁当が大変だと私が住むとも言うから、断られてもうやめとけば、まあしょうがないから西条高校の普通科に、まあ、一般の、特殊な技術もなく普通科ですから、そこで勉強ました。まあ普通科行ったら、違う友達がいっぱいできて、まあそれも良かったとは思うんですけど、肝心の技術的な仕事は、普通科ですから、勉強できませんでした。でそんなわけで、新居浜の高校時代終わって、それから、大学も行きたかったんですけど、兄貴兄弟誰も大学行く様子がないんで、
自分一人で大学行っても、成功すればいいんですけど、成功しなかったらこれはもう何のために行ったのかわからないから、あまり頭も良くないし、まあ大学を一遍受けたんで、それも滑りまして、浪人してまで行くとよく行かなくて、そのまま、神戸に就職しました。でまあそれまでは、初めて四国を離れて、まあ、都会で生活するようになったんですけど、まあ神戸に行って、仕事は遠洋漁業の通信機能、を作る仕事でした。工業で取ったらいいんですけど、複数回では何の役にも立たないです。それでも社長は素人ほどいいという考えがあったもんで、まあそれは今でも言えるんですけど、変な教育を受けるよりも、そういう、何もない無垢なものから教育した方がいい社員になるという考えがあったもんで、そこで暮らしました。で神戸行っても、趣味がやっぱり映画好きだったもんで、で高校は美術部ぐらいで、大したあれもしなかったんですけど、美術部をして、で美術の他にバスケットをしたりですね、それから山が好きで登山部になって、それから映画部の部分、映画はね、当時はね、オードリー・ヘプバーン、あの映画を見て感激しました。はい、恋愛の素晴らしさというのをね、知ったわけですけど、可愛かったですね。もう当時ね、感動しました。で、それ映画部入って、映画部というのはね、映画ただで見られるんですよ。映画はもう一週間毎日ね、映画ばっかり見てました。その時の手はね、ターザンとかね、それからそんなの昔の流行った映画を楽しみで、まあいろんな趣味が多かったもんで、まあその美術もその中の一つで、まあ趣味で神戸行ったんですけど、神戸行ったら神戸新聞というのが、ね、駅前、三宮の駅前にありました。立派なビルだったんです。でそこに文化教室があって、そこに入った先生がね、5、6人おったんです。で毎週違った先生がそこへ、毎変わっていくと。で今週はこれ、小松先生、小松真月先生とか新居浜へ教えに来てたんですね。だから新居浜との、小松先生の映画、それから小磯先生なんかも新居浜行けです。小磯先生はもう、先生には来てなかったんですけど、でその中で、津田川愛知さんとかね、まあそういうそうそうたる人から先生で来まして、ずっと交流して、しながら教えてもらったんです。まあ当時はデッサンばっかりでした。まあラフベーさんだったラフデッサンなんかで、こっちは全然なかったんだけど、向こうでは、ね、当たり前にラフデッサンで、まあ油絵とかなかったんだけど、デッサンばっかり で先生がね、5人も6人もいるとね、どういうことかというと、今日はね、こうしなさいと教えると、次の先生、こうだ、お前そのことじゃいい、こうしなさい、みんなが違うんですよ。ほんでね、勉強始めたばっかりなのに、どうしてやらわからなくて、そういう生徒が多かったですね。で、そこで思ったのは、やっぱり人の言うことは当てならん。自分でね、自分の道を開かんことには、これは勉強にならんと思って、ちゃんと自分をね、ものを作る、まあ、個性というね、それを磨くような
勉強です。で今まで、まあ、先生が言ったら、ついたら、もうずっとついて、間違ったことしたら、あんたそんなことしちゃいけませんって怒られる。まあ、そういう教え方、まあ、いいこと悪いことあるんですけど、まあ、そんな感じで、その神戸新聞の、KCC というんだけど、そこで、通いました。でね、もう KCC というのは当時はね、もう有名な、まあ美術はそうなんだけども、あと他はね、写真があったり、いろんなものがあったんですよ。で自分の好きなもう選んで入って、そこで勉強するんですけども、エレベーターでね、で、エレベーターの中でね、上下は、みんながね、いろんな、どんな人が乗るか、いろんな人が乗るわけで、見たらね、綺麗な人が乗ってるんですよ。ほんで聞いたらね、これは写真のモデルさんで、俺は全然違うんです。絵のモデル様はね、ちょっと太り気味だったり、ガレリ痩せたりね、まあそれは絵にはいいんだけど、写真はそのまま写るもんですから、もうわしさまで見っきれなんでね、これは絵のモデルさんと違うなと思って、まあそういうしながらね、びっくりしたんで、まああまり話にならなかったって。で私も最初は油絵姉さんから油絵に変わってやってたんですけど、油絵というのはもうあまり変わったことがなくて、まあ写し取るようなやり方で、でもやっぱり先生もいろいろいたから、まあ花を描いたり風景を描いたり、いい対象を選んで、それを写し取るような仕事が絵画の仕事やり方だったんですけど、まあそこで大学の先生とか行った生徒も行って話聞くと、絵の言うのは綺麗なのばっかり描くんじゃないよ、やっぱり自分の気に入らんもあまり美しくないもんでもそれは綺麗にするのがこれは技術、まあそういう勉強も大学ではやってるらしい。である大学ではまあ花とか綺麗なものを描いてるんだけど、そこの大学では吸入瓶を転がし転がし吹いて、俺が作で、主義で、書くというのはそういうやり方も聞いて、ああそうかな、いろんな方法あるんだなと思って、そういうのをまとめてから通してそういう勉強もしました。これの私新居浜帰って、新居浜研究会という絵のグループがあって、そこが一番私の、新しいやり方、今までのやり方を、新しい方法で表現する、まあそういうグループがあったもんで、そこに西原はじめという、私はちょっと年上です、それがリーダーで、で新居浜にはその上、そのもう一つ上に、西村さんという方が、やっぱりリーダーでみんなそれに教わっていたんです。この西村さんというのは以前の市役所の壁に彫刻があった。でそれが西村先生の残した作品だということを聞いて、で市役所が新しくなる時に前のを壊しましたね。その時の今の市役所の前に置いてあります。それまた前に撮った時見て、もう触ることもできます。
それあります。でそういう新しい、リースのグループがあった時に私そこへ入ってきて、そういう、まあ、現代美というか、コンテンポラリーアートというか、それが始まったんですね。でその時に、展覧会に、これを作って、まあ、私も帝国首相との仕事を止めたことないんですけど、帝国首相に行ってみるとね、越智校っていうんですけど、これ越智校です。でそれをね、建築とか橋とかそういうね重量物にこの越智校は現在でも使っています。でこれを加工した時にね、長すぎたらちょん切って切って、でそれが帝国首相にいっぱいあるんですね、山みたいに。でそれを、だんだんこう揃えるとなんとかね、この全部揃ったんですよ、この廃材で。でそれを組み合わせて寄せてつないで、でこれを3つに分かれております。で1つと赤いのが表面で、これを、つないで、これは組み立てるんです。この分だとね、運搬が大変なんです。で私は検温しかないもんで、検温でこれを積んで3つと1もあるとなんとか1人でもね乗せれるんです。下ろすこともできる。でそんなんでちょっと無理なもんだけど、3つに割ると運搬もできて、組み立てて大きいもんできる。でこの先も出展して、まあこれはあまり、長持ちするんで現在まで、置いてあります。うちの玄関も、置いたりしてたんですけど、いっぺんだけねこの赤い部分が落ちたんですよ。で溶接もしてないもんでね、危なかったんだけど、これも20年ぐらいうちの玄関で置いてね、台風で一遍をたたけて、あと事故なかった、まあよかったんです、ここもまあ気づけて、触るとね、危ないからちょっとかっこいいして入れない人なんですけど、まあそんなわけで、まああまり痛むことも少ないんで、置いとったら、まあ、今度の展覧会で、もうみんな大変だったけど運んでもらって、塗装も、私塗りました。あまりきれいに塗れないんですけど、まあそこまできれいにする必要ないから、とりあえず錆が見えようにはしました。はい、どうぞ。はい、今度は中の方にお願いします。これもですね、あれ、あえるか古いんですかね、私の作品では一番古い作品ですね。これはなんかこういう木が手に入って自分で、いろんなもの使って彫刻らしいものを作りました。でこれはもう玄関の前のうちの階段の手すり代わりに置いて、で持ってくるのやめようと思ったんだけど、まあ長いことは私の人生の中で関わってきてくるから一応は持ってきました。まあここの限界合うかどうか分からんだけど、で木はですね、やっぱり人間の歴史の中で、非常に古い歴史があるから、これからの木はね、日本は、木の国ですから、これからね、ナノファイバーというのは今研究してますけど、ね、ほぼできているんですけど、
ちょっとコストがかかるんですね。で、これが気がでね、7配合は完成すると。鉄よりも強いんですよ、これが。で、それをですね、自動車のボディ使うとか、それに使うようになったら、もう木はもうどんなに木の枝でも何でもいい、グラスファイバーに、ナノファイバーに入れてしまえば、もういろんなものができる。で、軽くて丈夫で、長持ちする。そういういい条件が揃って、今世界中がそのナノファイバーを、真剣に研究しております。大王製紙も研究しているはずです。で、僕はそれをね、国会議員を通じて、勉強させて、見学させてくれと頼んだんです。そうしたら断ってきましてね、そんなに偉そうに住民に開放してみんな一緒に考えたりアートに使ったりしたらいいと思うのに見学させてくれませんでした。やっぱり地元のね、企業は地元の住民に対して、率先してね、技術を与えてくれない。だから、ちょっと、問題があるなと思って。もう一つね、話違うんですけど、住友がね、アクリル、透明のプラスチックあれでしょ。あれがね、ここで原料を作ってるんですよ。で、その原料を使ってね、だって世界中の水族館を作ってる。で、日本のね、水族館のこんなん違うんですよ、アクリル。こんなんですよ。これでね、もう10メーター、20メーターのね、水槽を作るんですよ。で、世界中が今、日本のね、アクリルを使って、いっぱい水族館できてます。で、日本は沖縄にね、水族館ありますけど、今ね、その中国とかね、ドバイとかね、もっと大きなね、大きなのあるんですよ。で、それぐらいね、日本は素材でね、頑張ってくれてる。で、どういうアクリルだけのうちに、一番大切なのは銅。新居浜で掘ったんですよ。それをね、みんな大阪へ持っていて、大阪でね、世界中売りもくて、で、新居浜は日本のもんであるのに大阪へ持っていて、大阪まで行ったら全国から銅を寄せるからね、こっちの人は新居浜の銅でこれを作りたいと思っても、もう向こうで混ぜとるから、新居浜だけの分類してこっち持って、商品がないんですよ、純粋の。で、そういうわけで、この銅板も、ね、この銅で、新居浜の銅もあるけど、よその銅も混じっとると思うんです。で、まあ、銅、原料入れたらそんなもんで、まあ、もっと新居浜で、生産取れたものはやっぱりこれ新居浜いうことは皆さんのもんですから、そういうもんじゃないですよ、どう、地元に神様がこの地元に与えてくれた、プレゼントです。それをね、地元の人がまずそれで幸せの何かの大阪に乗っていて大阪で売り回ったってね、新居浜はね、何の運行ね。で、普通はね、銅を足したら、新居浜で加工してね、地元の動力で頭を作って加工して、それで商品にして売らねえかんね。加工は全部大阪で加工して、新居浜で加工ないじゃないですか、銅の。ほんで、これでね、もう、地元の人はね、せっかく神さんが与えてくれたプレゼントをね、よその人ばっかり思わせ、喜ばし、これでいいと思いますか、皆さん。まあ、そんなことは、
これがね、これからね、そこないように子供さんたちがね、やっぱり日本は変えていかない。この部屋はだいたい私の今まで、まあ年齢で言ったら、30歳から、30年から40年ね、新山で、作った作品をここに並べたんですけど、現物とそれから現物と写真と両方込めてやるの。で、その中で、まあ、思い出になるのは、これですね。これは松山で101人展という展覧会があります。英明県の101人を選んで、展覧会です。ところがね、問題が起こりましてね、英明県で、101人選ぶと、まあ、彫刻もあるし、それから、あと版画とかね、そういうものを全部入れて、100人選ぶとね、特に油絵がね、新山なんか多いんですよ。で、100人選ぶとね、ちょっと無理なんですよね。だいぶ外れる人がおりまして、ね、私はね、油絵まであまり素人みたいなんだけど、入れてくれまして、で、その展覧会したんです。当時ね、有名な先生をね、これのパーティーをね、高島屋か三越で、あ、自然民工だかもしれんけど、これのパーティーしたんです、大体。その時ね、岡本太郎さんで皆さんも知ってらっしゃると思うんだけど、その方を来ましてね、これを見たり、私の前を太郎さんが歩きます。ちょっと背低いですね。私も行くんですよ。また行くんですよ。それを堂々とね、ここに通ったら覚えてます。で、その時のね、私の作品、これで、もう一つ驚いたのは、画集を出したんですよ、英明新聞。で、その画集のね、前から写真がずっと順番に出るんですけど、前の数枚、10枚くらいはカラーで、あとは白黒で、でそういう画集でした。私が見て開けたらね、私のこれがね、表紙の開けた次にこれが出てきてね、私にびっくりしました。で、みんなね、油絵とか日本画のね、偉い先生がずらっといるんですけど、まあ10枚くらいがカラーで、あと白黒で、まあ、皆さんに申し訳ないことになったんだけど、これ選んでくれてね、当時のね、新聞も、そんな大きな特集を組んで、作家のね、紹介しました。まあ、その時の、写真集、まあそんなわけでちょっと大きくして、今回もこれをここに再現しようと思ったんだけど、ちょっと場所が取れない。これはね、このぐらいの高さぐらいですから、これがね、5メーターぐらいになるんですかね。で、ここにね、丸ノコでこう刈ったりとか、節目つけて、そこにこのぐらいの大きさのガラス、1メーター20センチ角、これをこう差し込んでいく。で、このノコも自分で丸ノコでこう切っていく。で、これは普通ね、ここまでもきっと、ここから上をもう、ペンネタでもしてないんですよ。この辺ね、積み木みたいなの、ここはもう、使えるのは
やっぱ入るガラスもね、ガラスは最大四角いガラスは、これは大体定食ですから入るんですよ。でガラスもね、私当時店舗の仕事をしたもんで、店舗の仕事で画廊の仕事があったんです。でそれはガラスの中に入れないと、もう狭い画廊なんで、このガラスをそっくりね、画廊の前に両側に入れて、で下に車つけてね、動くように、そういう店をね、ガラスをもうこのまま使いました。まあ、そういうね、中の、これはカッティングシートといってビニールのシート、それをずらして、その玉が空中に浮いたような立体的な感じになったわけです。でこれを今度も作っても簡単にはできるんだけど、まあ余分な費用がかかるんで、この県の美術館でもこれの現代美術の対岸展っていうのがあったんです。そこでもこれをね、展示するか、最終的にちょっと何十万かの費用が出せるので中止になりました。で今度こそ日本をやるから作ってやろうかなと思ったんだけど、待てよ、これまた、後使い道がないし、無駄なので写真にさせてもらって、まあ写真でも、感じが出るんですけど、まあここに置いたらこの部屋いっぱいで壁あんまり取れないぐらいな大きさになってますからね、まあそんなわけで中止したんですが、で一番向こうのあれはコンピューターでね、パソコンで花をね、ワイヤーフレームといって輪郭で立体に絵を作れるんです。でコンピューターですからね、コピーができるから、それをね、何個か作って、それをの花びらを移動させて描いたり、で色はまた別に、フォトショップというソフトで別に絵を描いて、それを平面に、それをマッピングといって、その立体のワイヤーフレームに貼り付ける技術があるんです。でそれをやってみて、いろんな花を作って、でまたそれを形を変えたり、それからたくさん作ったり、こういうお花の感じを出して、でもう一つも面白いのは、これを立体でできているものですから、見る位置の視点を変えられるんですね。それ変えるとね、これ一枚作ったら裏から見たり上から見たり、どっから見た写真でもこの色で立体に表現できる。まあコンピューターはそういう便利なことができるんで、まあそれ一枚作ってみました。でこのちょっと話逆になるんですけど、このこちらのリンゴの絵ですね。であれはリンゴを写真に撮って、それにバックはこう手書きなんですけど、ライトペンと言いましてね、それをペンで色を赤を選んだり、黄色を選んだりして、ブランカにこう飾ると、絵が描けるんです。まあ今は何でもないんですけど、当時はね、写真を絵の中に入れる自体がもうあまり珍しかったね。でこんなことをしても新聞出たりね、取り上げたりしてたんだけど、まあこれ非常に、初期の作品で、うちもこの絵がなくなってしまってね、僕はね、骨董屋に行ったらね、この絵があるんですよ。で自分の絵が何でこうやるかも、僕の絵を
ポートプレーの看板とかいないけど、いないようになって、ポット屋に、処分したという。それからポット屋が建てたもんですよ。うちには一万もないしね、これは、お金だし、もうとんでもなく3000円買いました。で、もうこれあとないもんですからね、これ大事にしたんですよ。で、順番で言いますと、これですね。これはね、お寺の、この銅板がしたらね、この銅板がね、こんな長いのがたくさん、灰がね、塗って出るんですよ。色が色でしょう。これをね、なかなかね、絵の具でも出るんですけど、なかなかこの緑色の色はね、だんだん苦労する。苦労せんでも、これ、ちゃんと色のついたのが、灰台いっぱいある、山みたいに住んでるんだけど、それもらっていいの。で、これでね、こう、額を作る。これ、花瓶ですよ。これね、この、これね、ちょっと今日さっき、前の、いただいてきたんだけど、これはね、何を最初に、最初はね、本当は、煙の奥になってあるんですよ。終わったの、綿みたいな。あれをね、僕は好きなんで、買い取ったんで、今日はちょっと違うんだ。これ草でも何でも刺したら、ちょっと水入れると普通ってないんだけど、水入れることを作ったらね、花瓶になるんです。で、これがですね、僕が今やっている銅板をね、これバーナーで焼いて、真っ赤に焼いてね、で、ずっとやっとったら溶けて穴が開くんですよ。ね、これ。で、ここに前穴が開いてあるけど、焼けすぎると穴が開いて、今度ね、もう銅は大体1200度くらいで溶ける。ギリギリまでね、バーナーで焼いて。で、焼いた途端にね、水の中へポンピン。いっぺんでこの色が出るんですよ。この赤い。だから、赤目で言うのは、これを言うとるかもわからんですね。これ本物の赤なんです。で、銅はね、温度によって、色が違うんです。一番ね、高いのは金色になるんです。で、それからオレンジ。で、まあいろんな色がつく。最後はもう真っ黒です。で、そういう段階の色が出るもんで、銅の、色って非常に奥が深いし、これはね、誰でもできるから、取り組んでみたら面白いと思うんです。それどうね、こんな銅の仕事だったらくずがいっぱいできる。で、それはくずよりもね、失敗せんといかんのです。ね、何百枚、何千枚でも焼いて、その中からいいやつを取る。金魚と一緒。金魚をわーっと作ってね、いいのをこうでしょう。あれを自分で、餌やって作るなんかできるんです。もう大量に作って、いいのを選ぶ、ね。今のオリンピック選手もいいのばっかり選んできて、競争しようです。で、まあ、そういう、作り方もある。これも一般的にね、同じものを作る方と、優秀な、学校の授業でも、みんな行って優秀な人だけが大学行ったり大学院行ったり、中にはノーベルだんだんだから来るんです。まあこれも非常に得るんですけど、まあそんなわけで、でこれをねまだまだ発展します。で、こんな大きいのを組み合わせてね、
これで繋いだら立体ができます。こんなものを使ってね、立体したら面白いと思うんだけど、まあ、命がある限り頑張ってますあ、これがね、新居浜コンセント。ちょっとね、入れますけど、誰でも、ちょっと、門も玄関でね、ちょっとお願いしますと入れますから、車入りました。で、車入っていったらね、光線入っていったら、こちらに校舎があって、で、そこに、行ったら、職員室、前がロータリーです。大体丸いんだけど。で、このロータリーに、ありますが、得て触っても大丈夫です。で、これをね、手で動かすとね、本当はいかんのですけど、動きます。で、こう動かしてね、こう向こう行きにちょっとしたら、だんだんこの横大きなってね、この3つがね、動いてね、これ動く証拠になるんです。あんまり言ってないからね、触ったらいかんいう人が多いから、ちょっと試しに動かすとね、これがこう動くんです。これはね、やっぱりちょっと銅が薄っぺらすぎた。8ミリですけどね、8ミリの大きいから動くんですね。まあそういうですから。で、ここはこういうふうに凹凸があります。普通はこういうね、これにしたのはね、8ミリはね、ちょっとやっぱり大きいから薄いんです。で、それをね、ゴツンにするためにここをね、叩くと横にちょっと2ミリぐらい広がるからね、8ミリでも10ミリぐらいな感じになりました。これはね、予算がないもんですから、大きいに曲げるのはね、機械があるんです。こうずっとそれ曲げたらね、きれいな円ができるんです。それで使うのはタンクとかね、そういう、丸いものはいいんだけど、これちょっとこういうね、歪んでるものですから、これを作るんだけど、これ機械でね、作る言ったらまた大変だし、費用もかかる。これをね、こっちで紐で引っ張ったり叩いたり、私の暑い夏にこれ自分で叩いて、大体こんな格好を作りました。で、これもね、新居浜の会社があるんだけど、丹原にね、この機械がある。丹原へ運んで、で、丹原で私ね、自分で灰を置いて、これ加工します。で、これはなぜこういう加工するかね、地球、太陽があって、で、まあ、地球が回ってますね。で、月はまた回って、地球の周り回りながら。で、大体地球も多少は、大体円なんだけど、ハレー彗星、彗星がありますよ。あれは地球のずっとこう回って、あれがね、太陽があったらクッと回って、スッと回って。で、75年とか80年かかるんで、これを溜まって。で、この地球の太陽の周りを、この溶けたところが、まあ、ここだと思って。太陽がこのようになって、ずっと回っていって。まあ、そういうイメージで、この形を。で、この土地が、入れるとここから先が、まあこれというのそういうイメージですね。で、たかはね、こういうんだって、これは面白ない、わざとちょっとひねってこれまっすぐ回ったらこれと平行になるんだけど、
ちょっとねじ取るから非常に複雑なんです。これは高専でやりますから、高専の50周年の記念に高専の卒業生が寄贈したんです。だから、もうあれから20年ぐらい経つかも分からない、そういう記念の、モニュメントです。はい、これがですね、マイトピアの、同婚式という、同婚式から何年かの、何年かに一遍銀婚式ってあるでしょ。同婚式を新居浜の道の、町ですから、同婚式でのこの小野伸也さんがね、それを考えて、それで、その時のもう一つね、マインドピアに行ったら分かるんですけど、入り口のちょっと手前の階段があった時に、前は公衆電話あったんだけど、今はあるかどうか分かるんですけど、そこにこういうトルコ人の四角いね、銅の四角い、このぐらいの時で、これと一緒にそれを、寄贈したんですよ。でこの上にね、新婚夫婦がこう銅板で作って、それがあります。それとこれと一緒にね、寄贈して、今も前の時に。でこれが今度ね、私の過去の展覧会なんで、それも、運びました。展示してやったんだけどね、もうやっぱりこういうもやっぱりある程度、何年かに一遍、整備せなあかんのです。で、その整備全くしてないもんですから、もう据えてからはそのまま子供が上やって、これを踏んだりしてこのようになってくちゃくちゃ。で、私ももう自分で抑えるの先にだけど、気になってしょうがないから。なんとか今度この機会にできるだけ修理して、元に戻したいと思うんでここへ運んでもらったんで、できた当時はこういうふうにね、きれいにランプをついて、あれも修理したかったんだけどね、あまりも中の線が細くて切れたりね、でもう簡単な修理ではすまないんで、まあ今回は私の、なんか新婚、これは新婚の写真としたら、あれは現在の私壊れますで、まあそれもね、同じ作品ですから、間違いない、本物ですから、壊れたの方がね、かえって趣があるかもわからないから、わざと奈緒さんと僕が運んでお返してもらいました。はい、まさに今度はね、あそこに赤い銅のやいや作品を、これちょっとこのちっちゃいやつがあって、それを焼いてね、そのままいといたら、まあ、あまり変化はないんだけど、多少ね、色がね、こう落ちてくるんです。でこれをね、新居浜のさっき言った水族館で作っているアクリル、世界一のね、透明度のいいアクリルで、本当にアクリルなものですから、それをこれぐらいに、アクリルなんか埋め込んで、で完全に風景と写真撮ると、これはちょっと大きいものとかでポンとこう置けれるような、まあこれも、新居浜に材料があって、
新居浜でこのパコンをやっておりますから、まあこれに紛れたりして、記念品に使わせることも、可能なんです。でこれはあの私コンピューターをずっとやっているんで、この基板コンクリート分解したらこれが出てきます。これをあのまあ中身はベニヤ板です。それに貼って糸を作って、ちょっとまあこういうあの基板プリント基板ですか、これでこういうものを作ってました。でまあこれで動物作ったりいろんなもの作っても面白いと思うんだけど、あ、ついでにこれ言ってこない。これは紙。紙といっても、不織布ですね。不織布も、これは、四国地方紙が産地ですから、これを、この大きな、ドームの上に貼り付けて、これ何枚も貼り付けて、乾いて乾かして、今度外すとこれになる。これ実際はね、中に風船、紙の風船をね、ここに中にこういっぱい入れて、ちょっとこれはまだ未完成。まあここでは、ランプ、あそこにアンドンがあるでしょ。あのランプを、ここに入れると、非常にまた、大きな花みたいになる。ちょっと電源さえ取ったらできるんだけど、また次、会議室に来ることあれば、これに光入れて、これをまた、キャッシュにできます。で、私、なぜ明かりを置いたかというと、非常にもう、私はシンプルが、デザインの元になると思うんで、あるいはただの不織布を巻いてクリップで留めただけで床を置いて、で電球は最近ね LED があんな電球があるんですよ。で人間はねやっぱり古代から明かりは焚き火で来てるんです。もう焚き火に慣れてしまって、ちょっとそれ出してください。いや、それ、あの電球がね、LED なんですよ。まあ、詳しい人はあれなんだけど、光にはケルビンという単位があって、K ですね、ケルビン。で、蛍光灯は、60ケルビンとか、70ケルビンとか非常に高いんだけど、これは150ケルビンです。で蛍光灯はね60ケルビンとかだ、それ高いんですけど、この150ケルビンはこういうね炎に近い赤で、で私これね家でつけてね、なるべくこの光で、暮らすのに一緒なんですけど、皆さんもね光をもうちょっとね敏感に、考えないと、光というのは考えてみると恐ろしいんです。何気なくは蛍光灯の白い光で暮らしてるとね、心までね、なんかおかしなと思うんです。で、新居浜市のね、街灯を蛍光灯使ってるんですよ、白い光で。見とったら寂しいなってね、そういう蛍光灯をね、街路中に、使ってて。で、赤い光もあるんですよ。でも最近つける牛のね、街路につけて白い光でね、なんか寂しいなってね、こんな光で来られちゃったら、犯罪も起こりますのでとか、死に言いました。もうちょっといろんなことをね、
専門家と相談してね、もっとあったかい光にしないと、まあいろいろね、家庭の中に使うとちょっとね照度が足りんかったりして心配なんだけど、じっくりをね最近の電球を切り替えるようになってます。ちょっと今日は、あったかい光にちょっと回してあったかになって、で仕事をするのには暗いから明るいね、ケルビンを上げて、そういうのの使い方が当たり前になると思う。で僕はあの新居浜もこう見てたら分かるんですけど、蛍光灯これは寂しいですよ、こういう、ことを特に子供なんかね、そういうあの寂しい光で育つとね、いい子にそうじゃない、これやっぱりね専門家がしてるからちゃんとね、大事な、市民の光を、体にいい光を使ってもらいたい、もう個人ではどうもできんから、市民にお願いするしかないんですけど、まあ市の方も勉強してもらったら、こういう光でね、だいぶこれはもうあったかいですよ、街が、まあそういうなんで光についても、まあこれを機会に注意してみてください。はい、で石丸君のね、自動車のライトがね、昔は全部、まあ、こんな長いけども、炎のみたいなあったかい色だったんだけど、最近はね白いライトが出てくるでしょ。あれがねやっぱり LED だと思うんだ、明るいんだけどね、ちょっと目にさしたり、ね、でこれは気がついた人は絶対使うんだけど、若い人はね、新しいこと好きな、もう白いから遠くて来ます。で、まあ、もう好き好きでいいと思うんだけど、我々はなるべく、癒しのある生活をしたいんだったら、こういう光を中心に、考えをしてもらいたいと思います。はい、で私ね、どちらかというと、こういう縦長い作品、なんでこういう作品と、置き場所がね、あまり取らないんです。下からこう、ね、広がるとね、部屋を置いたらもう部屋いっぱい。で、これやったら、赤にもそうなんだけど、ああいう細い棒だとね、置き場所に全部楽なの。で、上に広がっても、場所はあまり関係ないから。で、最初、ごつかって、だんだん細くなって、で、これは全部銅でね、色も使ってないし、銅ばっかりで、あるし、で、他のと同じように、これ動きます。で、種が上からね、動いたりしていくと、違うんです。みんな、木の枝みたいに、これも全部動いて、まあ、空間が上がって、上の方は空間が遊んでますから、大きくてもね、動いても影響ないから、まあ、そういうわけで、自然とこういう、作品が増えてきました。あ、どうぞこちら。で、これは木の枝ですけど、僕はこのようなね、
世で、植物ほどすごいものはないと思ってる。で、花もそうでしょ。あれをね、こんなちっぽけの種の中に情報を詰め込んで、それで水やったらこれになったり、ひまわりになったり、小さないろんなあらゆる花がこんな種の中に情報を詰め込んでるんです。で、この動物もそうなんだけど、こういう自然界のはもう次元が違うんですよ。次元よりもシステムが。で、今の世の中は金属使って、モーター使って、電気を使って、それで動かしたりしてるんだけど、植物はモーターも使わんと、で自然の水やって、で、これもやっぱり引力の影響で絵は分かれて、でこれを、美しい形を自然がこう作ってしまう。で、終わったらまた葉っぱが落ちて、大変でまた芽が出て、で、花が咲いて、でそういうを繰り返してで、人間がこんなもん作れたら、今のね、金属使ってこんなもんできませんよ。枯れて、まるで生き物ですから、まあこれを銅で真似して作ったこともあるんですけど、自然には全然ね、かないません。はい。で、まあそういうこともあるんで、自然の木をそのまま使わせてもらって、でちょっと僕なるべく色を使わないようにしてるんだけど、まあちょっと色も使ってます。でもそういう色を使わない意味では、墨の世界が色を使いませんよね、あまり。で、もう大事なものだけを残していくと、中に本物だけが残る。まあ人間生活でもいらんものを省いていくと、中に本物が残ります。で、僕はもう本物と偽物と、これは人間の非常に大事なことで、これは本物、これ偽物、偽物を、まあダイヤモンドは本物は見て分からんけども、やっぱりね、本物と偽物は違います。で、人間でも見たら本当の優しい人、優しい人、ねえ、鬼のような人、見かけや大体もう食えてみて、その人と付き合ってみたら優しい人、そうじゃない人、はっきり分かります。で、私も年取ってきて、もう残り少ないから、なるべく偽物の世界に染まないようにしようもって、もう付け根だけもいらんも合わせて、大事なだけ残し、言うと悪いけど、人間もそういうところ私はね、実行してみたんです。もう明らかにね、本物の人あるんですよ。で、まあそういう、まあ私の人生、ね、個人的でね、皆さんには関係ない、そういう言い方も、テスト的にもね、いっぺん区別してみたり、そういうことをしてみました。で、まあ植物はそういう意味で、この美しさと生命力、すごいものがある。で、僕この僕は本当はね、大きな、こんな大きな和紙のね、傘を作ったんですよ。で、その芯がね、もうこんな軽いね、プラスチックがあるんですよ。で、それはどういう作り方するかというと、ここにね、平面の、和紙の不織布を敷くんですよ、大きい。で、そこに、
こうとね、模様を描くの。ほんで最初はね、歯磨きチューブみたいなんだけど、ここずっと描いてね、ほんでこうだんだんだん広げていってね、で、10分ぐらい、5分か10分したらね、こんな子がね、こんなに膨れるんですよ。これで、それはね、スポンジみたいにね、膨れるんだ、パンみたいに。で、それをね、一晩置くと、もうカチカチ、ね、もう押したら潰れるんだけど、もう、この一杯ぐらいでも、こう持ったら上がるぐらいに、張るんだ。で、それを食分のね、上ですから、傘みたいな、これが骨みたいになって、模様の。で、これをね、こんな大きなの。で、こういう格好にちょっと変えてね、こんな上に置くんです。また、非常に面白いね。またこれとは別にね、こんな感じで、そういう造形ができるんです。そういうこともやっております。これは銅板を水を入れるためにちょっと傾けたんです。この人の本人はそこに藍染めしているね、絹江さん、あの方が、やったことがあるんですけど、非常に僕もそれに感激してね、ちょっとね、僕がここに置くのは自分の感動したものを、置くようにしてるから、人が作ったものでも感動したらやっぱりね、ここに並べたかった、そういう意味でね、ここ置きました。本当これね、水を入れてね、これは和紙、ミスマだとかね、あれでね、これを水に溶いてね、でこう平面で上げると、紙になる。で、僕は変わったことが好きだから、こういう立体のね、隙を作ろうと思う。で、こういう金物を作って、で、これで作るんです。で、こう吸って、で、乾かしたらパッと取って、これができる。で、今度もっとこの音源なんて作ろうと思うんだけど、ちょっと間に合わんかったんだけど、こんな簡単にこれできます。で、これね、厚みが違うんで、ここは。これを置くとね、こんな感じでちょっと重いんですね。で、これをたくさん作って、上から直接落とすとね、動く彫刻になったり、これを回ったりと。で、これをここにね、防水スプレーがつくと、これ水に浮くんです。で、こう傾くからちょっとね、10円玉みたいなのちょっと入れると、これもうまっすぐね、こういう格好。で、ここへ水の上に浮きます。で、これ水入れて、上を置くと、こういう格好。で、風が吹いたらこう動いてる。そういう意味の作品です。他にもあるんだけど、大体この部屋はこんなもんで。次はこっちのね。これがね、廃材です。向こうでも廃材は使ってますからね。どんどん売れるような作家だったら、新しく聞こうってカットして、我々はそういうわけにいかんから、
廃材を調べようと、これはあの生態で柱を作ってるんですけど、柱は大体3メーターで、長さ決まっております。でそれを建築現場で大工さんが、切ったりして、使ってるんですけど、その3メーターに切った時に両端にこの端くれができるんです。でそれを、もらってきてここへ運んで、もう子供さんの積み木ですね、積み木台に積んでいきました。で本当はこれをずっと積んでドームにしたら、これどんどん建築ができますなるとで、もう木という以上に馴染みやすい材料で、こういう家を僕はそういう作りたい夢があるんです。でこれのいいのはこれは無料でね、分けてもらえるというそういうね、これだけを円形を木で作るとなったら大変な技術もいるし、大変なんだけど、これはもう子供と一緒に積み木みたいに積んでいて、で、やっぱりこれね、積み木が高いから、大体、1、2、3、5台ぐらいで、大体倒れるんですよ。で、これは接着剤でね、ちょっと仮止めして、戻してみます。まあこれ会議中に子供さんなんか触ったらバラッと倒れるかもわからない。まあ倒れたらすぐまた浮上できるから、こう倒れるのも、今回の展覧会の特徴なので、倒れるのは別に、気にしてません。喜んで修理させてもらいます。でこの周囲の木も、これも廃材なんです。この廃材を、こんなにたくさん、あったもんで、これをね、まだ発展するのは、この上にね、小さい作品を展示できるんですよ。こんなにたくさん用意できるから、まあ、石ころでも置いても結構ね、生かして使えると思う。で、今度の展覧会は、やっぱり、大きい作品というのは、あまり普段作りにくいから、ここだったら会場広いから、普通は家庭ではもうできんし、どっか駐車場とかやるならばいいんだけど、この会場駅でね、こんな広い会場を、使わせてもらうのは非常に、ありがたいと思っているんですけど、ここでこういう作品作って、これを終わると外側になると、もっと大きいなと、この外側にまた別のものを置くと、巨大な作品が出てきてしまう。で、まあ美術館とかいうのは、そういう非常に、サービスをしてもらえるというか、我々にとっては思っていないような体験ができて非常に嬉しいんですよ。で、こういう私は縁ですか、縁というのは次元なんですね。ゼロ次元というのは、ゼロは何もないんです。一次元の点ですね。で、二次元になったら線ができる。三次元になったらこういう立体。で、四次元になったら今度これに時間が加わる。
あれは6次元、7次元といろいろ次元にこの世は溢れています。でそういう面で、今から3次元で、まあこれにスプレーとかバーナーで、焼いていくと線が引けたり模様を作ったりそういう発展性があります。でこれに、垂らしたり、色を流したりはできませんけど、それもこの上ですね。この上の布は今こう釣ってありますけど、これはね50メーターぐらいありますよ、ね。でそれを、広い、場所にまっすぐ並べて、そこに絵の具を垂らしたり、いろんな遊びができるんです。で乾いたらここにまた釣り直すと、これに絵を描くこともできる。まあそういう計画も考えております。でこれも、まあ向こうは一番いいんですけど、まあ遊びで、いろんな、絵を描けたり、丸を描いたり、これはスプレーでも簡単にできます。この場合。だから中ですけど、これは鋳造で鉄を溶かして長い砂の刀が流して、それを鉄を溶かするつぼですね。でこれをるつぼを中に鉄を入れてでバーナー大きなバーナーで、これを温度を上げると中の鉄が溶けてあの入り口からこう傾けると流れてもでこれで鋳物とかができるんです。それの元になるるつぼです。でここに強力なバーナー当てるものですからこれを、だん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 薄くなって、3ヶ月ぐらい使うともう、廃材でまた新しい。でそういう使い捨ての、寿命が来た仏壺が、あります。で、それを、もらったり買ったりして、ちょっと重いんですけど持ってきました。で、こうなるとやっぱりこう中心が非常に大事で、この重いんですけど、これを乗っけるとね、なかなか、締まりがないんですよ。で、この上のちょっと前を言ってもらうと、ここに、大きい絵があります。で、これはここにね、こんな感じ寝込んでみると非常に綺麗に見えるんです。今ちょっと光がね、当たってないのと、これを、こういう入り口作りました。ここにね、これ本当のヨガマットの敷くといいんですけど、ここ下から見るとね、非常にね、ちょっと立体に見えたり、これもね、お寺の中にある曼荼羅です。この曼荼羅っていうのは、やっぱり偉い坊さんがこれを考えて、普通は曼荼羅は四角で大きな垂らしようになっているんですけど、これはもう丸の内です。これ私が例のコンピューターで作りました。これはね、書く言うたら大変なんですけど、コンピューターだとね、コピーできます。で、拡大してコピー。色を形を描いてコピー。それを繰り返すとね、こんな複雑なものが、できてしまうんです。
で、それを最初ね、この4分の1に取り付けてました。ここ置くとね、部屋が大きいんで、小さくて、ね、カッコつかないで、それを4倍にして、4つ組み合わすと、まあこれだけ、もうちょっと大きい人もいいんだけど、まあこのぐらいで今回やって、これが宇宙が回転するように、地球も回転するように、これも回転します。倒れました。まあ、こんなおかげでこういう大きい会場を作らせてもらって、公開の展覧会が、始まりました。で、まだまだ展示には持ってないで、ここにいるのも並べても、また会場がね、賑やかになって、興味も湧いてくるかと思う。で、私は感動が一番人生で大事だと思ってます。で、感動が多いほど人間は幸せだと。それも、癒しのある感動ですね。ただ驚くだけでは関係なくて、心に染み渡るような感じ、そういったものが、この世にいっぱいあります。それを見逃さんと、ちゃんと捕まえて自分のものにすると、これは、人生が、何倍も楽しみに過ごすことができるんじゃないかと思います。はい。で、こういう、まだ期間は長いんで、まだまだ家にあるものを、私は好きで集めたり、作ったりして、ここに置いていくとね、また楽しいんじゃないかな。で、まあ、これは車椅子の方も入れるように、狭かったら、これ移動できますから、自由に出会う。で、ここにね、入ってもらって、寝転んでもらうと分かると思うんだけど、この辺はまた違って見えますから、そういった余分なことも、いろんな浮かんだり、考えたりさ、展覧会をもっと楽しめると。で、坂東さんの作品も周囲にあるんです。最初の組み合わせが非常に心配してます。全然こじもない方と、一緒に展覧会するんです。どうしても、こういう食い違いとか出る可能性があるので、その辺を控えたり、そういうことをしながら、調整をして、今回の発表ができたということは、非常に、私も勉強になりましたし、これからも役に立つかと思います。どうも今日は皆さん、ありがとうございました。